みなさん、こんにちは、コンコンキムです。今日は韓国のカクテキ、日本語だとカクテキですよね。はい、一番重要なのはもちろん大根ですが、その後ナンプラー、韓国ではイワシ液を使っているんですね。それで今日はイワシ液を作っていきますが、皆さんナンプラーを持っている方はナンプラーを入れて作ってください。それで作り方がすごく簡単なので、皆さん一緒に作りに行きましょう。レッツゴー。
うん、はい、皆さんいかがでしたか？カクテキ、カクテキ、はい、おかずにはすごく最高なんですね。はい、もちろん作ったばかりで食べるともちろん大根、生の大根の味しかしないので、重要なのは1日の常温で置いて、その後冷蔵庫に保管するのが大事なんです。1日常温で置く理由は、発酵させるための1日常温で入れておくんですね。そのまま作って冷蔵庫に入れちゃうと、ずっと長い時間生の大根になっちゃうので、皆さん気をつけてください。それでカクテキと美味しいご飯と美味しく食べてください。それでまた次のレシピも楽しみにしてください。止まんないよ、コンコン。